はい、皆様こんばんは。今日は2020年12月の18日、ボギーチャンネル、私サイのボギーテトコンでございます。南の島、今日の午前中はね、久しぶりに青空が広がりまして、今日はまた晴れるのかなと思いきや、まあ午後からずっと雨ということでございまして、まあ今日も本当に外はしとしとと、まあ本当に小雨のような、まあ霧雨のような雨が降っている、南の島でございます。まあ、雨が降ってる前には気温の方はねそう下がっておらず、今日はまだ18度ぐらいですかね。まあ18度っていうと沖縄じゃ寒いんですけど、まあ皆さんの気温聞くとね、寒いなんて言ってられないななんてね、思っております。さて今日は久しぶりに私外出しまして、まあお気に入りのね、洋服探しに行ったんですけど、まあね、見立ててもらうわけじゃなくて自分で選ぶもんですから、洋服っていうのはまあ都度都度ね、はい、とんでもないのを選んだりするんですけど、まあ今日選んだ洋服、今度の月曜日の桜で、着用していきますんで、ぜひ皆さんまた見ていただきたいなと思っております。さて、今夜もね、クリスマスソングに乗せての、ボギーチャンネル、もう本当にゆったりとした感じでお送りしていきたいと思いますが、まあ、普段年末ちょうど今頃になりますと忘年会花盛り、ところが、まあ、この沖縄でも例の武漢ウイルスのね自粛ムード、そして飲食店の10時までに閉店してくれっていう話がありまして、まあ、40万余り、まあ、那覇市内だと50万余り、まあ、もらえるということで、まあ、それにね、乗っ取って、まあ、閉めるお店の方が結構多いということでございます。またこういう雨降りには、飲んだくれて外でね、路上寝する人も非常に少ないと言われておりまして、まあ、今日の夜走ってるタクシーの運転手さんにとってはまさに嘆きの雨になるのかなと思っております。さて、今夜も南の島沖縄から、ニュースをお届けしていきたいと思いますが、我らが琉球新報さん、はい、私のこともつどつどね取り上げてくれて、非常に私は新報をもうタイムスも嫌いじゃないんですけど、その新報さんがやらかしたニュースをね今日はお届けしていきたいと思います。これ実は昨日の琉球新報さんの、まあ、リュウちゃんクイズというね子供向けのクイズがあるんです。3468回、はい、まあ子供向けの池上彰さんというかね、まあ、そんな感じで子供たちにいわゆる人文を、人文っていうと知恵ですね、それをまあクイズで教えていくっていうような感じの、クイズなんですけど、このリュウちゃんクイズ、米軍那覇港湾施設那覇軍港の浦添市への移設計画で埋め立てが予定される自然豊かな海岸は何と呼ばれているかなということでございまして、1番浦添宇滝、宇滝というのはいわゆる廃所、ね、拝みをするところのことを宇滝と言います。それから神寺、3番ガマ、ガマというのは洞窟もしくは防空壕という意味なんですけど、この3択、はい、3択から1つ選んでねということで、答えは13面というね、そういった風に、まあ、子どもたち向けの、はい、クイズが出されました。その答えは何かと言いますと、2番カーミジー、はい、景勝地となっている海岸も含め埋め立てられることになったよ、そんな新たな埋め立てに反対の声もあるよということでございまして、そうですね、反対の声あります。私反対です。今の埋め立て案には大反対、もっといいのがあるだろう、見直ししろと言っておりますけどね。さてそんな中で答えがカミジーと書いたもんですから、これに浦添市長が噛みつきました。はい、松本哲司浦添市長、
那覇軍港の浦添設で川美寺とその周辺海域を埋め立てる計画はなく、このクイズは明らかに知らない読者に誤解を与えます。事実と異なることを報道されるのは地元の市長として本当に困ります。繰り返します。川美寺を軍港で埋め立てることはありません、というふうにね。もう松本市長激怒プンプン。まあ、最近ね、この埋め立て松本市長最終的に OK しましたよ。でも話を持ち出してきたのは、故尾長知事、それを引き継いだ玉城デニー知事、そして今那覇軍港を抱える那覇の城間市長。ところが左翼は彼らに攻撃の刃を向けることなく、最終的に、まあ、苦渋の決断として受け入れた松本市長がこの埋め立てのね、いわゆる悪人だと、張本人だというふうに松本市長を今散々に攻撃しています。なぜなら来年の2月にね、浦添市長選挙がありまして、まあ、その時に対立候補共産党の慰霊さんというね、女性の方が出ます。まあ、この方は私から見ると、市議会議員ね、トップ当選をしたんですけど、新人なのにトップ当選ですよ。でトップ当選をした後何をしたかというと、半吉以外何もやってないと私は見ています。そんな方が今度いわゆる革新共闘オール沖縄として、まあ、出てくるんですけど、間違いなく埋め立て反対で出てきます。埋め立て反対を掲げてね、今までね、埋め立て推進をしている玉城デニー知事をね、熱烈応援をし、そのね、支流前に乗ってる、那覇の城間市長も応援した人たちが、自分たちの選挙になると今度は埋め立て反対と言い始める。私はこれ先にね、これずっと前から私は保守系の政治家の方々にはね、一言助言していましたよ。将来来る浦添市長選挙、浦添市議会議員選挙、そして、那覇のね、市議会議員選挙、そういったもので必ず、オール沖縄共産党は浦添の埋め立て反対できますと。なぜなら辺野古の2番線上を狙ってますからと。彼らは厚顔無恥です。平気でダブルスタンダード、嘘をつきます。玉城デニー知事や、はい、城間那覇市長に刃を向けず、必ず松本市長に刃を向けてきます。ですから先に先手を打ちましょう、ね、彼らが、浦添の埋め立て反対という前に、こちら側がそれをね、提唱し、反対でなくとも見直しということでね、声を上げることによって相手のね、出鼻をくじくことができますというふうに私言ってましたよ。言ってましたけど、残念ながらね、誰も耳貸さなかったです。みんなで埋め立て万世ということでございまして、保守も革新も両方で埋め立て万世ということでございましてね。で選挙直前になってから共産党が突如埋め立て反対を言い始めております。はい、ということで松本市長、そういった連中のターゲットにされており、今回の新聞のこのね、ニュースっていうかクイズも、この松本市長がこの川美寺という海をね、埋め立てる張本人だというふうに思わせたい誘導があったんだというふうに思います。はい、冷やみかち内縄さん、こんばんはんこ。今日もなんか非常に楽しそうなキャスされてましたよね。今度見に行きますんでよろしくお願いします。まあ、こういうふうに、松本市長も大激怒して、琉球新報さんにね、抗議をした。するとこういうツイート。昨日のリュウちゃんクイズの件ですが、早速今朝琉球新報社の方が浦添市役所までお越しになり、間違いを全面的に認め謝罪し、市場での訂正を掲載したことの報告がありました。誠実な謝罪ぶりから、他意はなく単なるミスであった。単なるミス。
単なるミスです。皆さんどうでしょう、単なるミスですかね。まあ単なるミスですかね。はい、単なるミスであったことが伝わり、私も納得し了解いたしましたということで、琉球新報さん訂正記事をね出しています。これですね、今日も小さな小さな小さな訂正記事、17日付1面と13面のリュウちゃんクイズの質問と答えで、那覇軍港の浦添市への移設計画について、埋め立てが予定されている自然豊かな海岸を問う質問の答えが、カーミジーとあるのは誤りでした。カーミジーは埋め立てられず保全される予定です。お詫びしてクイズの質問と答えを削除しますと。そうですね、中佐、保守が同じことをするとデマだと言われて、延々とデマデマデマだと言われる。メディアがやると誤報ですよね。はい、そうですね、冷やめかちうちの朝、松本さんずっと反対してきましたね。反対してきたんですよ。でも私ちゃんと言いましたよ、必ず彼らは反対で来るからねと。それでも賛成に回っちゃったんだから、もうどうしようもない。そうです、塩サバさん、小さな訂正記事なんか気づかないね。これでお詫びしてクイズの質問と答えを削除します。さあこれ私意味がわかんない。昨日も紙面に書いてね、15万部ばらまいてるんですよね。昨日紙面に書いてばらまきました。15万部、約15万、本当は15万ないと思います、13万ぐらいじゃないかな。はい、それを削除できるんですか、皆さん。もうこれをね、どれだけの子供たちが見たか、大人たちが見たか、13万部ね。これどうするんですか、削除する。ここに削除と書いたら削除できるんですかね。それもこんな小さなね、囲み記事で削除。そう、塩サバさん、本来本当にね、削除するって言うんだったら15万部みんなね、回収すべきじゃないかなと私も思いますよ。はい、いやー、しかし本当にね、これ際ってスメラギヤサカさんが意図したミスなんて書いてますけどね。はい、そうですね、桜チェリーブラッサムさん、印刷済みそして配布済みのものに対して削除できやしません。ここで削除と書いたところで削除にはならないと思います。本当にメディアっていうのは楽なもんですね。まあ、我々が何か言い間違いをしただけでデマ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 野郎と言われてね。はい、私なんかも左翼にデマ婚なんて言われてますけど、そうなんですか、デマじゃないですよ、事実をありのままに言ってるだけ。しかしマスコミはこのように明らかにね、市長のとこまで行って頭を下げて謝った、それでもね、削除しますで終わっちゃう、誤りでしたと。私たちがいくら誤りでしたと言っても通らない。はい、通らないですよね。ところがマスコミは誤りでした、削除します、遡って1日前の記事をどうしてね、人々の頭の中から削除できるのか、私はとっても不思議に思っておりますが、やはり新聞たるものをね、きちんとした答えやっぱり書くべきではないかななんてね、思っております。それとね、まあ新報さんのちょっと見方するわけではないんですけど、浦添の海なんですけどね、私たちは小さい頃カーミジ、つまりこのカメセの海っていうのは、あの辺り一帯のね、広範囲のことを言っていたんですよね。はい、このカメの岩があるところだけをカーミジとは言ってなかったです。小さい頃はあそこのね、遠浅の海すべてがカーミジだというふうに私たちは思っていたんでね。うん、だからこれまあ新報さんの肩は持たないんですけど、ただね、カーミジーと書いちゃうと、もうカメセの岩のところズバリになっちゃうんですからね。そうじゃなくて、まあ西海岸の一部とかね、
上地全体の一部とかそういうふうに書いたらセーフだったかもしれないんですけど、上地なんて書いちゃうとやっぱり、うん、言われても仕方ないかななんてね思います。ラプテンさんこんばんは、んこでございます。はい、しかし、はい、今ひやめかち内縄さんから私が怒ってんの。沖縄市の保守系も一部革新も埋め立て反対に賛同してきたからと。はい、そうですよね。まあずっと浦添は市民レベルでまあ抗議していたと。はい、松本市長の埋め立て反対に答えろと。あ、もう松本市長あの反対をね裏切ったとって言って、まあマスコミが散々に叩いたんですけどね。まあそれが、まあ、松本市長がまるで埋め立てのね極悪人のように思われている一つの原因であり、これはメディアによる明らかな印象操作だと思っております。はい、でもね私思うんですよ、あの浦添のね亀瀬のあの海をですよ、はい、亀瀬の海をね埋め立てるね、ただそれっぽっちの利権と沖縄県の政治をね丸ごと取り返すこと、どっちが大切かということ。まあ今のコロナ不況で目先のね利権欲しい人たちいっぱいいますよ。でもね長い目で見てですよ、沖縄の政治を何でも反対しか言わないオール沖縄から取り戻すね千載一遇のチャンスがこの浦添の海だったんです。それをねむざむざと、もう相手が出てくることがどう出てくるか分かってんのにむざむざとそれに乗っかっちゃった。もうね本当にもう沖縄の保守っていうのは戦略がいないのかなと思って、とっても私やっぱりね残念に思ってますよ。はい、そしてこういうふうにメディアにねもてあそばれるっていうか、もう印象操作にもねもてあそばれて、こういったものに対する対策っていうのもねちゃんと取れてるかどうかも分かんないんですけどね。はい、いやー本当にもうちょっと残念すぎる。まあそんな中で松本市長がこれは違うと言って新法にね一撃を食らわしたことは、私はこれはこれでね良かったんじゃないかと思っております。さて、今日のニュースこれですね。はい、18日ね、昨日も取り上げましたけどね、答えを調整してるっていうのはおかしいというふうにみんなで思いましたよね。というと答えがこうなった。米軍が落下クエスチョン、特定できなかったが否定もできない、保育園の事故県警が見解ということでございましてね、否定もできないと。はい、2017年12月、はい、緑ヶ丘保育園の屋根に米軍ヘリの部品が落下した事故、ね、ここでも印象操作してます。落下したと。落下。屋根で米軍ヘリの部品が発見された案件でだったらわかる。もう沖縄タイムス、もう部品を落としたと、米軍が。このように書いています。ひどいでしょ、これ皆さん。ね。沖縄県警は18日、落下原因について、約200メートル上空の米軍ヘリからの落下物とは特定できなかったが、その可能性を否定するものでもなかった。そうなんです。これ、キュアットスメラギ江坂さん。もうね、首里城の出火原因もわからない。ヘリのね、部品が、これヘリから落ちたどうかもわからない。もう肝心なところみんなわからない、わからない、わからない、わからない。これでいいんですか？ね。その可能性を否定するものでもなかった。って言ってるわけなんですよね。はい。そして記事は続きます。県警は8月にプラスチック製部品の類似品を作り、わざわざ作ったんですね。なんで防衛局からもらえやいいじゃないですか、一つちょうだいと。わざわざ作ったんですか？防衛局との連携取れてないんですかね。本物使えばいいのにね。実験をした。部品と落ちた途端のへこみや傷つき具合などで、
事故状況と似た形跡が確認されたと。これね、これ沖縄県警がその事件発生当時屋根をね調査してます。その時に部品が落ちてできたと思われるへこみはなかったと正式に発表してますね。正式に発表してるんですよ。当時3年前に県警が屋根をね調査してね、伊波洋一さんがここがへこんでるじゃないかなんかなんだって言っても、県警はいや物が当たってへこんだ形跡はなかったと発表してる。ところが今回は事故状況と似た形跡が確認されたと。事故状況があったんですか、なかったのにあったっていう話になってますよ、これね。トタンのへこみや傷つき具合、当時確認されていなかったのが今確認されてるんですよ。これって皆さんどう思います？ちょっとおかしくはありませんかと。はい。ね、約200メートルの米軍ヘリからの落下物とは特定できなかったが、その可能性を否定するものではなかった。沖縄県警、一体誰に忖度してるんですかと。ね。状況証拠をね、突き合わせれば、落下物でないことは明らかであるというふうに私は思っております。状況証拠はいくらでもありました。はい。そして次。これでございますね。はい。さて、部品と落ちた途端の凹み。はい。部品と落ちた途端の凹みや傷つき具合などで、事故状況と似た形跡が確認されたということで、そもそも事件当時ですよ、事件当時これ使用中止して3年経過したパーツなんですよ。落ちてくるはずのないパーツ、米軍はこのパーツは使っていませんよと言ってるんですよ、言ってます。それとも沖縄県警はですね、はい、例えばスーパーで万引き犯としてね、挙動不審の男が捕まったと。捕まりましたよ。はい。捕まったけど、その男が持っていた、例えばパンがですね、そのスーパーで売っていなかったパンであったとしても、お前はこの店で万引きしたんだって決めつけるんですか？違いますよね。そのスーパーにね、扱っていない商品を万引き犯と思ってね、取り押さえた方が持っていたと。それって状況証拠から、この店で売ってないものを持っていたから、この店から取ったっていうことにはならないんです。ね。当然、これ他の店で買ったものですね。っていうことで無罪放免になって謝罪するんですよ。ね。なのに今回ね、この3年前のパーツなのにこれをはっきり言えない、3年前のパーツが時空を超えて飛んでくることはありませんと言えない。それと固定ピンの位置、これも非常に重要です、ね、あれは、ブレードのセンサーにね、落下防止のために付けられてるピンなんですけど、それがなぜかケースに突き刺さっていた件、これ考えてもわかるでしょう。ね。この、余震箱のケースが空中に飛び出たとしてね。飛び出たとしてですよ。ね。ヘリのブレードのセンサーに突き刺さってるピンが一緒に抜けて、空中でアクロバットをしてですね。はい。ピンとケースがアクロバットをして、たまたまそのね、ケースに開いてる穴にプスリと刺さった上に、カチッと固定されるもんなんですか？もうわかるでしょう、もう本当に。それなのにね。それなのに、はっきり言えない。まさに県民感情に配慮したと言うんですかね。はい。いやー、おかしいですよ。まあ本当に県警がどのように発表したかっていうのはわかんないんですけど、どう考えても3年前の部品、
はい、そして、ピンの位置が逆であったと。はい、そして、焦げ臭い匂いもしていないし、ね、ケースも壊れてもいない。屋根にぶち当たって跳ね返ったとしたら70メートル真上に跳ね上がるはずですが、それもしなかった。みんなわかってることだと思いますよ。なのに、今森の都さん書いてますけど、うやむやにしてね、両者痛み分けで収束したい。つまり、県民感情に配慮してということなんでしょうね。まあこれで、結果的に左翼はこう言います。県警は否定しなかった。だからなかったとは言えない。やっぱり米軍は出ていけーってなるんですよ。そうですよ。県警は否定できないって書いてるんだから。ね。結局それを根拠に、延々とこの事件はあったことになり、ね。反基地の道具に使われるっていうことになります。もう本当にね、本当に嘆かわしい。ね、県警のトップがやっぱりあれだから仕方ないのかもしれません。そして沖縄のね、この反基地という特別な県民感情に配慮した結果かもしれませんが、事実をはっきり伝えないことが後日ですね、それが根拠に使われる。ね、嘘の根拠に使われ、延々とこの事件は、あったことになる。否定されなかったということは、あった可能性があるということで、延々とね、使われるということになるんですよね。はい、県警はもう少し勇気を持ってきちんとやっていただきたかったなというふうに、私は思っております。ということで、今夜のボギーチャンネル、ポイントで終了させていただきます。では皆さん、明日またね、同じ時間からお会いしたいと思います。ありがとうございました。